払いの強い味方、代行運転サービス。今回は、そのお仕事の実情に迫ります。外出頻度が極端に減ってしまったコロナ禍の中で、一体どうやって生き残ってこれたのでしょうか？それでは早速見ていきましょう。代行運転の仕事してるけど何か質問ある？寝れないからすれ立てたわ。運転代行のみ？昼間は個人用の準備してる。左ハンドルだるいよな。知らんけど。これ、Y 左ハンドルほんま苦手。何税民にうってつけやと思うけどな。出会いとかチップとか。どこに求人あるんや？暇やからやりたい。ハロワにもあるし地元の代行運ちゃんに聞いてみるとええで。今は時短でほんまきついわ。その分立ちの悪い客減ったが。ちなみにこのスレは居酒屋が時短営業しているコロナ禍真っ最中に建てられています。チップって何割くらいの客がくれる？ 3 割程度やな。12月からチップ貯金してるんやが今4万いったで。はい、多いのか少ないのかわからん。1ヶ月で1万やな。ちなみに大当たりは可愛くて話好きの姉ちゃんやな。たまに連絡先聞かれる。Y の実家あたりやと世話になってるわ。いつもありがとうやで。こっちこそありがとうやで。愚痴なり何でも話してくれや。一番高そうな車何やった？ベントレー。へ、怖くてよ運転せんわ。仕事と割り切れば考え変わるでよ。事故ったら誰が払うん？会社と Y が半々。二種免許いるの？前はもちろんいるで。後ろはいらんが。パッパが買い物先で心臓発作で死んだ時車家まで運ぶのに使ったわ。営業時間外なのに対応してくれて助かったやで。ほんま運転代行イコール飲酒が定着してるから困る。運転自信ないから、眠いからって運転代行頼ってほしいわ。お悔やみ申し上げますよ。飲酒以外に運転代行なんてあるんやな。飲酒運転以外に居眠り運転とか怖いから使う人いるで。介護タクシーやりたいやつか？せやせや。やっと土地ゲットできてこれから事務所建設する予定や。頑張ってるやん。これから需要増えていきそうやし。3月。土地も借りてるから借用書とか車も購入せんといけんから今行政書士に頼りっぱなしや。手取り平均いくらくらい？今は15マソもいかんな。緊急事態宣言前は25くらい。うわきついな。酔っ払った客に絡まれることあるんか？あるで。殴られたことはないがな。大変やな。その時どうやって対応するんや。こっちが悪くなくても謝り通すかな。ほんまに大変な仕事やね。トラブルに巻き込まれないように気をつけてな。それを承知の上で仕事してるからな。Y も酒飲むやけどお客さんの気持ちもわかるし。3月な。その分身体の負担も楽やで。多い時は1日に30件他人の車運転するのは普通やしな。高級車とかだと緊張しそう。高級車より柄の悪い客は緊張する。車好きがこの仕事すると乗りたい車がなくなる。つまり自分が欲しい車がなくなってしまう。学生の頃後ろ乗りしてたけど気楽でよかったわ。前乗りは土方掛け持ちと年金老人とが多かった。よく考えたら脱税集団なんやが。コロナ渦でもそれなりに収入はあるようですね。次にこちらのスレを紹介します。運転代行の仕事してるけど質問ある？答えられる範囲で。どうでい？いいえ。運転を代行する仕事してるってマジ？うん。やりがいとか一切なさそう。楽しい。運転代行ってなんかよからぬこと考えて強盗とかレマルクとかしそうな奴らがいそうで怖いわ。底辺職って感じするし。それはない。逆に絡まれるかわからんからビクビクしてる時もある。代行は人の車使ってる分タクシーに比べて真面目な運転してるイメージ。丁寧な運転を心がけてる。第二種免許持ってるってマジ？マジ。仕事仲間に依頼主の車で事故ったやつおる？あるで。西川金魚の糞なら少しやったことあるで。後ろも大変やで。絶対酔っ払いだからだるそう。確かにだるい客もいるな。呼ばれるまで何してんの？待機。よそ様の車やからって運転荒すぎや。めっちゃ安全に運転してるで。何県に住んでる？関東の田舎とだけ。社会の底辺のタクシーができないやつがやる仕事。このご時世タクシーはリスク高い。女が一人で使って自宅まで送ってもらうのすげえ怖そう。後ろに乗っていただく。よく知らんけどあれ車の保険とかどうなってんのや。依頼するときに依頼者と契約とかするんか？一応会社の中で保険は入ってる。会社の車だけやなくて客の車も保険の範囲内なんやな。せやな。ほんま客車は慎重になるわ。給料は？20万ちょい。やっぱり交通不便なところ？細い山道とかあと自宅のうちの駐車やな。バックとか。待機中は二種持っとるおじじと実質添い寝なのきついんを。福利厚生ちゃんとしてる？まあそれなりに株やし。田舎ではよく使ってたな。代行呼ぶ？いやそんな飲んでないし大丈夫っしょ。こんな感じよ。飲酒運転はやめとけ。交わしてない車の代行した時の絶望ったらないよな。うそれもそうやが何より狭い駐車場に止めろとか結構きつい。あ、これ明らかに運び屋に使わされてるなって時でも運転するの？怪しい車だったらこっちにも拒否権があるで。反社の業界ですよね。代行ってシステム、田舎では当たり前らしいな。田舎の特権やな。都内じゃタクシー電車バスあるし。エッチな体験したことある？変なことされそうになったら途中で帰るで。一番高いの何乗った？ベンツのE。飲み会減ったからお世話になる機会も減ったわ。今もうからんやろ。不景気やな、飲食店同様。元タクシー運転手？ちゃうで。年収いくら？300万いかないくらい。年齢と去年の年収。
33。転職したばっかで去年まで違う仕事、年収500万。週何日何時間勤務？いつまで続ける？週5か6。1日7、8時間勤務。運転代行の仕組みわかってないんやけど、一致はどうやって客の車まで行って、客送った後はどうやって帰るの？会社の随伴車で客のところまで行って目的地まで随伴車が追ってきてくれる。二人組一台で動くタクシーみたいなもんかね。せやせや。ハイヤーみたいなもんだし高級トリリにはなれんけど楽でぼちぼち安さだむした仕事ではあるのかな。俺も田舎を行ってそういうのやろうかな。免許取るの結構大変やで。楽でもないし稼ぐなら人口ある都会の方が稼げるやろ。都会はまず車で飲み行かないだろアホ。相方のおじじがよく都会にいた頃はこんなもんやなかったで言うてたもん。どういう仕事の仕組みなんや。どっかに待機してるん。会社の車で客の車まで行く。会社の車が追っかけてくれる。目的地着いたら会社の車で帰る。駅前で待機。他人の車とか臭そう。まあいろんな匂いするわな。今以来あるの？ぼちぼちあるで。酔っ払いの相手とかようやるわ。逆に自分が酔っ払ってたらこんな感じなんやなって思える。高い車や古い車でも運転してくれるんか？高級車も軽も。タクシー会社に勤めればよくね。何が違うんやメリットデメリット教えて。タクシー強盗。メリットデメリット教えろや。メリット矢印代行は二人組だから何か犯罪の匂いしてももう一人が助けてくれる。デメリット矢印時間でお金が取れないコンビニ寄ったり。一送迎いくらって感じか。タクシーのが儲かりそうやな。タクシーの方が儲かるで。代行安いしな。ワイのとこ丸分ロスしたら料金上下でオッケーなシステムあったわ。ワイんところはないんや。呼んどいてなかなか店出てコンクズとかおるから上乗せないときついな。タクシーは客を自分で取りに行くところじゃない。運転代行とかハイヤーは100窓口会社経由しかからしかないのでは。君のが詳しいな。一致いらんわ。チップ渡すのどう思う？ありがたいし申し訳ない。運転の仕事でタバコ吸えないとか論外やろ。トラック、営業サボり、の方がマシや。それが会社の車でなら吸えるで。依頼主はなんで車で飲みに行くんや。田舎だからだぞ。雪は軽で4人やったから帰り代表入れて5人になったのに。代行のおっさん普通にしてて草生えたわ。それは拒否するで。MT 車だとうわってなる？ならない。Y のセカンドか MT やし。クラッチのつながり具合まちまちやん。エンスとしておっとっと、みたいにならんの？その車によって癖あるからな。半クラで車の癖を読み取ってる。呼んだら会社の車で二人で来て、一人がそのまま運転して追いかけて、一人が代行するの。せやで。東京じゃまあ使わないからわからんわ。田舎でそんな元取れるんか？田舎だから元取れるんやで。長距離とか結構気になるし。飲酒運転厳罰化した直後の頃はガッポガッポやったろうけど、今はもうドライバーは飲まない飲ませないのが当たり前になったから商売厳しそう。めっちゃ楽だった以来ともう二度とやりたくねえわって依頼ある？常連さんのは車の使い勝手がわかるから助かる。面倒いのは行き先教えてくれなかったり泥酔だったり。飲み以外の利用はどんなのがあった？さすがに飲み以外はないな。予定してなかったけど飲んじゃったやつともともと決めてたやつではどっちの方が多いん？前者が多いな。一日一組なんか？田舎ならそんなガッポガッポ客混やろ。平日なら2組、週末なら4組。そんなもんなんか？代行って1回2000円くらいだった記憶が。だいたい1500円やな。そんなんで飯食っていけるんやな。都内のタクシーの方が儲かりそう。Y が生きていけるくらいやしな。マルジに来てな。マルジでもまだ飲んでる。それは困るんご。他に待たせてるお客がいるからとせかせる。どんな経緯でたどり着いた？車の運転好きで元は福祉関係の仕事してた。で大型にしとって今に至る。十分でいくら？時間は関係ない距離で金取ってる。田舎やとタクシーより安いけどなんでなん？時間で金取らないからやないか？それなら道空いてる田舎であるほどタクシーの方がお得になるはずやん。コンビニ寄ったり仲間を途中下車したりもタクシーは時間で金かかるやん。それは田舎も都会も同じやん。寄り道するにしても田舎の方が道空いてるし時間もかかんないでしょ。いや追ってるわけじゃないで。田舎だと客は居酒屋行くまで車で行くしか手段ないから。それもわかるでは田舎育ちやから。それで代行が料金設定安くしたるわって感じやとタクシー儲からんのちゃうかまったく。せやなワイの地元のタクシーうんちゃんも代行に切り替えてきてるしな。夜中に白タクやった方が儲かりそう。捕まるわ。だから夜中にこっそりやるんや。せっかく苦労して免許取ったのにそれは嫌やな。経営者は反社とか強制者？君は経営者？むしろ警察とのつながりの方が深い。運転代行って大体いくらくらいなん？平均でいいから教えて。4キロ以内が1500円くらいちゃう？相場は。印象的だった客とかおる？嫌なことしてくる客は印象深い。例えば何されるの？道順聞いても教えてくれない。行き先聞いても曖昧でお前免許持ってんのかよとか結構傷つく。酔っ払ってるからそんなんなんかなだるいなそれは。都会から来てるやつで若いやつが結構多いな。年300万くらい言うとるけど固定給なん？運転した分の手当とかないんか？歩合制だいたいやで。年収は歩合でそれやとあんま上手くなくない？まああんまり上手くないわな。でも好きで仕事してるししゃあない。事故だけは気ぃつけや。ありがとやで。今日も無事故心がけるわ。
ワイも関東の田舎住みやけどこっちの代行平気で80、90出してるの見るわ。代行の車ってあんなぶっ飛ばさなきゃあかんの？客車は制限速度守ってるで。客車じゃなく付き添いの方ね。制限速度プラス10キロくらいやで。悪い時期に転職してもうたんやな。コロナのせいでタクシーも代行もお茶引いとるんとちゃうか。それはほんま思う、時期が悪かったわ。代行の人に駐車場の場所教えるのって地味にむずいよな。Y のとこ番号とかないからそことか右から何番目とかって言うしかなくて大変やわ。大体の場所に止めてあとは客が自分で駐車してくれる時もある。普通のタクシーでもヤバい運転してるやつ多いのに代行ってそれを遥かに超えるヤバい運転しとるよな。タクシーも代行も高齢化しとるからなのかもしれん。なんで年収下がる仕事やろうと思ったん？運転が好き。感謝されるのたまらなく嬉しい。頑張ってね。ねぎらいの言葉3月。代行ってたまにガチで運転下手くそなやつおらん？この間ヨボヨボのじいさんがすげえ危ない運転してて怖かったわ。おるおる。平気にじじいが客車ぶつけたりしとるし。もし客の車で人引いたら客にも責任来るの？客にはないで。でも運転手の車でもないから誰も責任取らなくていいってことやな。引き放題や。代行運転してる運転手が業務上過失や。車の持ち主も責任取らなあかんって南の帝王で呼んだけど。それ以外の仕事してないんか。今独立の勉強してる。トークスキルないときつそうやな。こっちから話さんしな。だいたい聞き手になるけど。いろんな車運転できて楽しそうやな。楽しいけどドキンやら面倒い車もあるで。事故のないようにな、頑張って。飲酒運転も事故もなくなくってくれるといいな。3月。といったところですれは終了。コロナの影響による自粛ムードが解禁されて、ますます外飲みが増えそうな昨今。代行運転をしている人たちはこれからが稼ぎ時かもしれませんね。